もうこの思い込みのある人はですね、なかなか上手くならないんですよ。オリジナル進行っていうやつですね。オリジナル進行っていうのは、自分でゼロから描いたものじゃないと創作ではない。誰かの絵を見ながら描くなど、ずるいし、そんなようなことをしたらうまく描けて当然である。そんなことでズルして、うまく描いても、今の、自分の実力のためにならないから、見てはいけない。っていうのを僕自体もこの思考にやっぱり陥ってたと思います。実際問題、プロの現場で上手い人たちと接した結果ですね、上手い人ほどマジでちゃんと模写してますよ。マジで半端ない量模写してますよ。とにかく上手い人の絵の研究に余念がないですね。まずね、そもそもにして成長のステップっていうのがあるんですよ。まずはそのまま、模倣するというコピーですね。次にそれを少しアレンジします。でこれがですねパロディーと言われます。でさらに次にこれをですね、昇華して原型をとどめない形になった時にオリジナルって言うんですよね。だからコピーしてアレンジしてオリジナルになるんですよ。この3ステップを踏まなければ人って本来的にオリジナルにならないんだよね。いきなり書いたものはオリジナルでも何でもなくて、出来損ないって言うんですね。それね、そうこれ何なんだろう、よくわかんないなっていうものにきっとなると思います。赤ちゃんもそうなんだよね。赤ちゃんってなんで立つかっていうと、大人を見て立つんだよ。あれ立ってていいなって思うんでしょうね。だから立つの。周りの大人が立ってるから立つんですよ。だから獣に、育てられたというね、狼少年の話とかあるじゃないですか。狼少年は2本足で、立たない4本足でね、まさに狼のようにしていると。だからね、これ面白い話で、身の回りにいる人間をまずは模倣するっていうところから人って根本的に始まってるはずなんです。周りの環境ですよね。周りの人を見て、英語圏にいれば英語を話すし、日本語圏にいたら日本語で話すし、日本語圏の中でもね、関西なまりね、地域によって喋り方違うよね。そういう風に、何でもね、まず身の回りのものを見て、それを実は人ってコピーして、でそしてそれを何度も、繰り返してる間に、自己流にアレンジして、そして自己っていうのかなっていうものをね確立してるわけです。もう成長の過程っていうのは絵も、人も、もちろん勉強も、あらゆる技術も、あらゆる芸事もスポーツも全部同じなんですよ。まず人の真似をするな、独自性がなくなるっていうじゃないですか。これ逆ですよ人の真似をしなければ独自性どころか人に見てもらえる水準のものに一切ならずに出来損ないとして終わってしまうというのがですね、これがですね常なんですよ。すっごく稀にですよ、一切本を読まないのに小説がパッと書けちゃうとか、ちょろっと書いた落書きがたまたま何かバカ売れしたとかね、これ奇跡みたいなもんで、これ自分から狙ってやるべきものではないと思うんです。一発屋みたいなところあるじゃないですか。そうでない限りほとんど 99% のあらゆることっていうのは、今言ったようにコピーしてアレンジしてオリジナルになるっていうのは、もうこれ逃れられない成長の3ステップなんですよ。これを無視したら、人はねうまくならない、成長しないね、なんですよね。